シーズンパス紹介の時間です。新しく出たシーズンパスは月と星の物語シーズン。魔法少女のようなコスチュームとステッキを持てば無敵の女の子。目は夫愛で後ろを振り向くと羽みたいで可愛いです。髪の毛には髪飾りがついていて色を変えることができます。魔法陣の乗り物、ぷかぷか浮かぶこの乗り物は周りに星が飛んでいます。速さは 4.5 で海に入ることはできません。体型によって乗り方が変わるの可愛いですね。この迫力だと魔法のステッキで戦うこともできそうですね。続いては家具アイテムを見ていきましょう。星型ラグマットは警官のエンブレムみたいな形をしています。高級感のあるソファはおしゃれで普段使いできそうです。スタンドライトは魔法陣の乗り物とデザインが似ていて星がこぼれ落ちてきます。お待たせいたしました。今回の目玉商品アイテムは天球儀。真ん中には太陽でしょうか。その周りを月と星が周りを囲うようにくるくる回ってます。遠ざかると明かりが消え、近づくと光り出します。最後にみんなのクマちゃんは完全ペアルック衣装で登場。一緒に記念撮影はいかがですか。え、誰電気消したの。また同じ失敗しちゃった。何度目の遅刻。